こんにちは。今回はニュートン算の3回目になります。前回までと同じように、食べる量と減る量ですね。これの違いっていうのをきっちり理解していると、そんなに難しい問題ではないと思います。では問題の内容を確認していきます。牧場で牛と羊を放牧します。牛1頭と羊1頭が1日に食べる牧草の量の比、これが8対3です。今、牛100頭と羊120頭を放牧した場合、15日で、牛150頭と羊160頭ですね。この場合は10日で牧草がなくなります。では、牛135頭と羊80頭を放牧したとき、牧草がなくなるまで何日かかりますか？こういう問題になっています。それでは今から問題を流しますので、問題を解く人はその時点で動画を止めて考えてみてください。じゃあ解いていきますね。まず問題文に書いてあるように、牛1頭、羊1頭が食べる草の量ですね。これが8対3なんで、8丸、羊1頭ですね。これを3丸。そして1日に生えてくる牧草の量ですね。これを1四角とします。今この803-1四角ですね。これを使って問題文に書いてあることですね。線分図に表していこうと思います。さあ、線分図に書き込んでいきます。ここら辺の量の関係ですね。今の段階ではわからないですが、ここは適当です。まず、牛100頭と羊120頭で15日間。食べた草の量っていうのは、初めに生えていた草の量。これと15日だから、1日に1四角生えます。15四角。これが後から生えた草の量ですね。これとこれを合わせて牛100頭と羊120頭。これで食べ尽くしますね。牛1頭が8丸、羊1頭が3丸、こういう風にしてますから、8丸かける牛が100頭。これと3丸かける120頭ですね。これが15日で、すべての草を食べ尽くすことになりますね。同じように下のとこも書きます。はじめの草の量ですね。これは変わらないです。10日で食べ尽くすっていうことですから、1日に1四角。10日、10四角ですね。食べたのは牛150頭と羊160頭です。80×150 と30×160。これが1日に食べる量ですね。これを10日間で。これで牧草がなくなります。これがかける10日。まだここの部分式になってるから、これ計算しないといけないですね。800+360、1160の15倍。17,400。これと1200と480。1680の10倍。16,800 ですね。さあ、この線分図とこの線分図比べると、ここまで揃ってるわけですね。ここからここまでとここからここまで、上で5四角ですね。5四角の差がこれとこれの差、600です。5四角が、これとこれの差で600丸ですね。ということは、1四角が120丸です。ここからこの線分図に書いてある数ですね。全部丸で表すことができます。10四角っていうのが、ここが120丸だから1200丸ですね。はじめに生えていた草の量、結構多いですね。16,800 から1200引いて15,600です。さあ、あと最後計算するだけです。牛135頭と羊80頭では、80×135。これと 30×80 ですね。これ計算すると1日に食べる量っていうのは出てきます。1320ですね。さあ、15,600の草の量。これを1日に1320ずつ食べていきます。減る量は1320じゃないですね。15,600割る1日に1320食べますけれども、1日に草は1四角ずつ、120丸ずつ生えてくるわけですね。だから減る量はこれより120少ない量です。1200で割ることになりますね。15,600割る1200、13日ですね。こういうふうに答えを出すことができますね。
はい、今回は以上です。よろしければコメント、高評価お願いします。